こんにちは、電池コマンパート2です。昨日の続き、昨日から1日経ちました。当たり前ですけども、まあ、昨日ね、こう剥がし液ってね、開けたら中が空っぽだったと言ってたこの商品、よーく見るとね、なんかね、これ相当古いものをどっかの町工具店みたいな、よくわかんないお店で多分買ったのだと思われます。で、この商品自体もうね、なんかネットで調べてもないんじゃないの、もう売ってないんじゃないのぐらいの、もう古いものだったということで、決してこのね、これを作った会社をね、ちょっと悪く言うとかそういうことは別にないんですけども、まあ、とりあえず島中ホームセンターに行って買ってきました。アロンアルファの剥がしたい葉っぱ体みたいな名前ですけども、これもう新品ですね。今買ってきた。で、まあ島中ホームセンター行ったらですね、アセトンというこんな銀色のガンガンが売っててですね、もうそれは1400円でこれぐらいアセトンっていう液体がたっぷんたっぷんに入ってるような、そういう商品もあったんですけども、また乾くんじゃねえのって思うと、こういうものはもう使い捨てに近いものがあるぞということで、200いくらかで今回はこれ買ってきましたので、一応新品ですよと。これで中が空っぽってことはまあありえないだろうということで、で取り出しました。る新品でございますと。まあまあ、このね、ここを削りたいと接着剤が残っとると、だから、こうナットがうまくというか、こうグリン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 動くと。一応ぺったんこじゃなかろうかと見た目では思われるので、接着剤をきれいに剥がした方が正解なんじゃないかということで、でこれに一応これをやっぱり使ってみたいという、そのそっちの何事も実験であるという価値観と、もう一つ実は目的があってですね、このちょっと今ピックアップ外してありますけど、この素晴らしいギター、かっちょいいギター、かっちょよくは見えませんけどね、弦が張ってないしピックガード外してあるので今かっちょよくは見えませんけども、このハードオフで買ってきたこのギター、実はネックがここから割れております。こうね、こう映んねえかな、まあまあすごく分かりやすくやりそうですね。このアロンアルファのこの紙がここにこう入る、入っちゃう。もう境目が出てて、割れてると。で、ネックが起き上がってる。ので弦張っても弦高がめちゃめちゃ高いというこのギターを、まあ、この、これね、本当はこういうのってもう、ネック外すって決心したら、12フレットか14フレット、どっちか、これで言うと14かな。14フレットか15、16、16フレットのどっちかのフレットを抜いて、真ん中に穴開けて、おいで、高圧洗浄機っていう、まあ、ケルヒャーとかで有名な高圧洗浄、もしくはアイリス大山の商品、僕はアイリス大山を持ってますけども、をスパーと吹きつける。もしくはエスプレッソマシーンのこうシコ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 っていう蒸気が出る、あそこを突っ込んでシュパーっとやると接着剤が剥がれていってネックが外せるっていう、そういうのはまあウクレレで何回かやったことがあって、その方法は取れるんですが、このギターがあまりにも古すぎて、実は僕の生年月日じゃねえな、僕が生まれた年ぐらいのギターなんですよ、これが。そうなると実は本当のジョイント部分ってのが14フレットなのか、果たして違うフレットの下にあるのか、つまり中でこういうね、宮大工みたいな、宮大工じゃないかもしれないな、こういう風にジョイントしてあるのか、ただ単に接着剤で貼ってあるのか、よくわからない。わからないから今回この剥がし体でこいつの接着剤が取れるんなら、その次はこいつでこっから注入して接着剤は柔らかくなるのかどうかがやってみたいっていうのもあって、今回これを買ってきました。
で一応これのね内容剤っていうの中にアセトンとエタノールと、そういうものが一応入ってて有機溶剤っていうのも入っていると。なので一応窓を開けて作業しましょうね。ということで今何をどう使うかちょっと分かんないけども、とりあえずツンツンの綿棒、こっちはツンツンじゃない方と、爪楊枝、メールが来たよ、はい、を一応用意しといて、まあ、ティッシュも一応あります。で使ってみるよと、ね、新品ですよと、プチュンと穴を開きますよと、プチュンと穴開きましたよと、さあどんなんでしょう。これを塗って、いつものことですけども説明書読んでません、説明書を読んでませんけど、一応換気は良くしてやってくださいね。それはまあ割と常識です。で塗ってから説明書読もうと多分ね、3分間待つのだぞと、どんなんかんな言うてね、3分間待つのだぞということらしいです。今18時6分ぐらいです。ちなみに今日はこの世界の片隅にっていう映画アニメを見てきました。元能年玲奈さんのノンさんが、声をやってるやつ、2、3ヶ月前に君の名は丸っていう映画も見てきましたけども、どっちもよかったけど日本のアニメすげえなと。で、まあ、海外の普通の映画っていうのもこうなんかね予告編でやるじゃないですか、まあ、全然日本映画すげえ頑張って勝ってんじゃんっていう感じがしてます。そして能年玲奈さんじゃねえや、ノンさん、ノンさん芸能界から干され気味とかね、こう嫌がらせされてるとか、事務所のなんか移動に関してうんぬんかんぬんとかいろいろ言われていますけども、まあそれもね映画を見るまではねなんかかわいそうだな的なこともちょっと思いましたけども、今回のこのアニメの声を聞いたらね、いやこの人はこういうねもう絶対にこの人じゃないとダメだっていうのにだけ出ていくんでいいんじゃないかと、そんな感じで思ったのですが、まだ1分しか経ってません。本当かなんかストップしかなんか見せたかったな、なんか芸はないですか、芸はないですか、別にこれはね動画で編集すればいいんですけどね、前の動画で、俺がうんぬんかんぬんってよく言ってたのテスターとかって言ってるわけですよ、こうやって基本的にね安いやつね、最初からここがこういう割り口クリップになったやつもあるかもしれませんけども、とりあえずまあお安くてこう針が動くようなやつ、デジタル式のやつもまあこういう風になったと思うけど、とりあえずこの先っぽに、ねこういう割り口クリップっていうのをつければピックアップのいろんなことを探すときに、非常に便利だよということでこいつを買ったんですよ。こいつね8個で200円ぐらいだったんですけど、なんち安いんやって思うんですけども、よしよしと、送られてくるのに2週間かかりました。 Amazon で注文して送られてくるのに2週間かかった、早いね、2週間かかって送られてきた、早いよ Amazon は、って言いながら、まあ、物品が送られてきましたと。じゃあこれさせるのかなとかって言うと、もうね何にもサイズが合わないんですよ。 まるでサイズブカブカ、こう回せるぐらい、中で回せるぐらいにブカブカです。これサイズ合ってないっすって、まあ、こっちかなってこっちにさせてみようかな、ねブカブカですね、何これと。でここになんかネジがついてる、ここになんかねこっちをねカットして裸にしてここにこうやってはめ込む、もしくはハンダ付けしてしまうと楽なのかもしれないけども、これって、まあ、知ってる人いるのかもしれないですけど、これってこれ用じゃないの、違うの、どうなのと思いながら、もうなんか変なもん買っちゃったなと思いながらも、諦めません私はと、諦めません。このゴムと中の金属部分とゴムのこの隙間にこうねこのようにですねうんじゃらけとこうやって無理やりこうやってうんじゃらけと、差し込むと使えるようになります。ちょっとなんかこの長さがね無駄に長いけどね、この棒の部分ね、だったら切っちゃって貼っちゃえばいいんじゃないのと思いながらも、3分経ちました。あ、今から言うのはなんですけど、待ってられない人は早送りしてくださいね、はいそんなものは自分で臨機応変にやってくださいよ。さあじゃあこれで何やろう、ティッシュで拭くんかな、ひょっとして布で綺麗に拭き取るって書いてあるけど、気にしません、とりあえず爪楊枝で、あこれちょっとみんなに見せたい、ちょっと待ってね、これみんなにお見せします、こいつでレンズでお見せします。これはすっごいな、ものすごいアップでお見せしたいので超アップになってますけど、今さっきの接着剤というか剥がし体を塗ったとこがこんな感じで、今からうまいことなんとかしてここに爪楊枝を差し込みます。いくよ、見てて、はい見ててねー、マーフィー岡田です。うわ爪楊枝、でっけえ爪楊枝、もうこの爪楊枝にちょっと汚れがついてますけど、いくよ、ほれ、あ、ピントが、ほれ、ミクロの世界、ダッチャラッチャラッ
ちゃん、音楽が違うな。おー、これは、綿菓子か。綿菓子作るか。綿菓子。チェンチェチェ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 チェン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 。そんな音楽は別に綿菓子とは関係ない。おー、取れる。すげえ、すげえぞ、これ。おー、なんてすごい。皆さん、3分間待った甲斐がありますね。ね。にょんと言ったのか、にょんと。にょん、にょん、にょん。なんか、雲の世界。ミクロの雲の世界。雲たちは夜な夜な糸を巻いて、とぐろを巻くよ、とぐろを巻くよ、と言って、蝶々が来るのを待つのです。蝶々かわいそう。ほう。じゃあちょっと一回ミクロの世界やめて。カメラ固定しました。じゃあこれでもうとっくにもう5分以上経っているので、この状態で今、じゃあティッシュで拭いてみよう。ティッシュで拭いてみよう。お父さんスイッチ、ティ。やべえ、乾き始めてるか？乾き始めてるか？やばいか？喋ってる間に作業せ！皆さんは、こんなね、撮影しながらはやんないでしょうから、どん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 、喋る前に、喋る前に打つ。ね、あ、固まり始めてる。もっと早くやればよかった。しまった。しまった。誰のせいや、これ。誰のせいや。ちょっとすいません、すいません、やり直しますけど、やり直しますけど、意外と固まっちゃうよっていうことも皆さんにこう教えすることができて、非常にいい動画が今出来上がってるのではないかと思われます。もう一回3分待って、今度は撮影二の次で、そしてもうすでに今ね、お気づきの皆さんもいると思いますけども、マスキングテープ貼ってませんね、俺今ね。気がつきましたね。貼ってません。こういう何か布っぽいものを用意しとくか。あ、これだ。これだ、この爪楊枝にティッシュを巻きつけとけん、最初からね。ね。動画が長えなと思いの皆様。ちゃんとその2分、待たないかんよ、そしたらこうなるよっていう、その時空間としてのそのね、正しい時間帯も含めて今、皆さんにお見せしている次第ですが、今もう一回これを塗ってから今何分経ったんでしょうか。多分1分ぐらいかな今。そうや、忘れとった。俺にはこれがあったんだ。綿棒があったんだ。忘れてた。じゃあ今度綿棒でやってみますね。まだ2分経ってないかもしれないですけども、これね、もし綺麗に剥がしたかったら、一番何がこの谷間に一番何がぴったり来るお掃除用具でしょうつったら、それはね、まあ、もちろん昨日削ったナットですよね。こいつだったら絶対に左右長さが一発でこうね合ってるわけですよ。一応これも準備しとこう。さあ3分経ったことにしよう。3分経ったことにします。ではこのツンツン綿棒で、まずツンツン綿棒、にょりん、おお、お、第一弾、ティッシュ、ティッシュ、お父さんスイッチ、ティ、あ、これでいけるかもしれないな、全部。おお、おお、また早くしないと乾いちゃうから、ガンガンいくよ、ガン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 いくよ。ちょっと画面が揺れたかもしれません、すいません。あーいと言いまってよよよ、乾くな、早いな、これな、乾くな。よし、取れた、よし、取れた。いやーしゃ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 、いやーしゃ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 、いやーしゃしゃしゃ。こういうことやってると、たまに誰のモノマネしてるんですかって言われる時があるんで、そう、質問されるのが一番辛いんですけど、畑元博さんじゃないですよ、今のモノマネは。ムツゴロウさんですからね。畑正
のりさんだっけ、あっちですからね。ね、よいしょよいしょ、おー綺麗美しい。さあ仕上げ、仕上げいくぞ、仕上げ、仕上げだ、これが仕上げだ。ニュリーン、これこのままこのまま貼ってくってのはどうだ。ニュリーン、よしよっしゃよっしゃよし、ツルツルやね。じゃあ ちなみにこれで、これで今この状態はどんな状態と。あうーん、地面はやっぱり丸いか、ちょっと丸いみたいですね。平坦ではないみたいだな。どうしよう、ということで今日は、本日はここまでここまで、使用したものは綿棒2つ、綿棒2つ、ティッシュ2枚、そして爪楊枝、そして本日の主役は葉っぱ隊でした。葉っぱ隊じゃない、剥がし隊でした。で、俺は今度はこっちのギター剥がしにも挑戦しますよー。ということでまたお楽しみに。バッハッハー。